こんにちは。質問があります。私を漢字で例えたら、どんな漢字が浮かびますか？私？私、自分は原田由香です。ちゃん、住むっていう字、住んでいるっていう字、山水に乗るって書く、キラキラ住んでいる、透き通った空気のへえ、なんか嬉しいな。住む、ありがとう。ブルーとかグリーン、住んだ、住む、へえ、嬉しい、ありがとう。こんにちは。こんにちは。原田由香を一言で表すと、どんな言葉が浮かびますか？一言？漢字とか？漢字でもいいです。ひらがなでもいいです。何でも OK です。ぷわぷわ？ぷわぷわ？やだ、面白い。ぷわぷわ。ぷわぷわ？ふわふわって言おうとしたんだけど、違う。ふわふわじゃないと思ったの。ぷなんだ。ぷなんだよね。ぷわぷわ。わかるんだ、ぷわぷわ。その軽いんだけど、軽さがあるんだけど、ふわふわじゃないんだね。ふわふわじゃない。ぷわぷわなんだ。ふわふわな感じ。あ、なんか楽しそうな感じがする、ぷわぷわって。そうそうそう、それね、ぷわぷわだよ。ピュアもあるのもね、ピュアピュア、ぷわぷわ、似てるじゃん。いい感じ。いい感じじゃない。ちょっといいのが見つかったな。ありがとう。